私は素敵なお嫁さんになるんだ。その夢お前なんかに終わらされてたまるかよ。滑舌悪いんだよクソデブ。てめえ消えろ。食らってぶちまけてうせやがれ。血まみれ天女特攻隊長ハルミア椿子、てめえにこの一撃をくれてやろう。恐ろしい男。感謝する。君のおかげでキコちゃんに心の傷を自ら乗り越える機会が得られた。あの化け物を僕の手でなく彼女自身の手で倒す機会を与えてくれたことを僕は感謝する。お前は今この場で消さねば必ずや我らの悲願の邪魔になる。感謝を込めて神に奉じる。悲願、兄上様のご無念を晴らすこと。邪魔立てはさせぬぞ、すすはらすずめ、陸奥の末裔。覇者検証、邪悪を破りて正しきを示す。死ねはありがとうございます。これでキコちゃんも安心できると思います。最近は犯罪者の人権にもうるさいからね。この書類手に入れるの苦労したのよ。その会は絶対にあったと思います。そうね、彼女の心の傷が紙切れ一枚で癒せるなら本当にお安い御用だわ。明日から登校だけど大丈夫そう？大丈夫だと思います。でも喧嘩騒ぎのことでみんなが噂してないか気にしてますね。まああっけないくらいみんなもう噂なんかしてないしね。いい顔をしてるね。うん、気分のいい夢を見たから。どんな夢？
ちょっと乱暴な夢だから内緒内緒。でもすっごいスカッとした。久々に晴れ晴れとした気持ち。それはよかった。ねえスズム。なんだい。あの日さ、スズムが言ってくれた言葉。お前ごときにキコちゃんをお嫁にやれるものか。そんなことを言っちゃったかな。あの時は僕も勢いでつい。すっごい嬉しかった。スズムの私を守るって気持ち、すっごい温かくて頼もしかったよ。照れるな。私さ、素敵なお嫁さんになるって夢、また叶えようとしてもいいんだよね。もちろんさ、ただのお嫁さんじゃない、素敵なお嫁さんだよ。キコちゃんがお嫁に行くときは必ず僕がチェックするよ。キコちゃんを素敵なお嫁さんにできる相手かどうかをしっかりね。嬉しいな。ありがとう、スズム。ん？いや、これは喜んじゃいけないことかな。ドキュンどもフルボッコにしたそうじゃ。マジ超つえ。何しろハルミアはグレート硬派だからな。不良どもには容赦がねえ。あの駐輪場にいつもいる連中、感じ悪くて嫌だったのよね。ハルミアがやっつけてくれてから、あいつらすっかりおとなしくなったらしいぜ。長いお務め、お疲れ様でやんした。ハルミア先輩の武勇伝、1年生の間でも有名でしたよ。男子なんか射程にしてもらいたいとか、姉子と呼ばせてもらいたいとか、大した浮かれようで。可愛い顔してやるもんだね。みんなもそれくらいにしてあげて。本人は気にしてるんだから。もうみんなに散々言われて慣れたというか、諦めたというか。俺たちもこれからはハルミアのこと姉子って呼ぼうぜ。いやだ、もう一度姉子言うたらドタマかち割るぞ。こら、わあ、姉子堪忍を。言ったな、ぬっ殺す、祭る、血祭るぞ、熱田夏也。アイドルだったら喧嘩騒ぎとか下手すると命取りなんですけどね。ハルミア先輩の場合、逆にポイントアップしててなんだか羨ましいです。そんなので羨ましがられたくないよ。3年の男子でもキコチンに惚れたって言ってるの結構いるよ。特に空手部とか柔道部とかバトル系の連中が仲良しになりたいなってラブコールしてるよ。雨降っ
るってなんとやらですね。先輩の下駄箱がラブレターでいっぱいになるのも時間の問題だったりして、その中の誰か一人を選ぶまで男たちにたくさん見寄られるね。グレートだね、モテモテだぜ。その中にきっとキコちゃんを素敵なお嫁さんにしてくれる人がいるんじゃないかな。なに他人事なんだか。私をお嫁にやれるかどうかはスズムがしっかり判断することなんだから。え、そうなの。でもスズムのお眼鏡にかなうような人じゃないと、とてもじゃないけどスズムには紹介できないよ。私の彼氏になるのはちょっとハードかもだね。スズム以上の男か。ハードル高いどころの話じゃないですね。キコちゃん、そんなこと言ってたらお嫁さんに行けなくなっちゃうんじゃない。え、そうかな。そうかもだね。スズムのハードルが高すぎるせいで私が婚期を逃しちゃったらスズムのせいかもだね。そんな僕のせいにされちゃうの。おいおい、ハルミア、グレートスサーラにだって素敵なお嫁さんを探す権利があるんだぜ。あ、校庭にウルトラレアカードが落ちてない。なんだと。どこに、どこ。スズムには素敵なお嫁さんを探す権利なんて必要ないの。私が今予約しちゃったから。でも僕より素敵な人が現れるかもよ。全身全霊をかけてそんな人は生涯現れないし、もし現れても関係ないから。見せつけてくれちゃうね。すす原先輩より素敵な人が現れないという点には同意します。でもすす原先輩にとってパルミア先輩より素敵な人が現れないとは限りませんからね。そうそう、年上の女房は銀のわらじを履いてでも探せって言うしね。現役アイドルが一般男性と結婚なんてよくあることですしね。祀られてえか、命知らずが。ハルミア椿子、てめえらの喧嘩